どんどんなくなっていくけど。どんどんなくなっていくけど。どんどんなくなっていくけど。大事な貴重な水が。はい、どうも、おかみさんです。いつもご視聴ありがとうございます。よろしければ、チャンネル登録、ツイッターのフォロー、よろしくお願いいたします。ということで、今日はですね、見てください。ずいぶん前に言ってたんですけどね、バケツ、これね、なんだっけ、クレーで作るバケツ、鉄じゃなくて、まあこれ、持ったら見た目鉄なんですけどね、これ、ちゃんと使えるのか、そして水のバグは残ってるのか、それをね、ちょっと見に行きましょう。これ、重要ですからね。このバケツ、鉄のバケツとの違いは何なんでしょうね。それも非常に気になるところです。ちゃんと水汲めるんでしょうかね。汲めない。汲めないじゃん。あ、汲めたわ。え、汲めてんのこれ。水が入ってるかどうかわかんないけどね。え、汲めてんのこれ。汲めてないんじゃない。水負けないけど。え、どうなの汲めてないのこれ。え、どういうこと。水が汲めてるわけじゃないの。汲めてないの。どんどんなくなっていくけど。どんどんなくなっていくけど。どんどんなくなっていくけど。大事な貴重な水が。汲めてないみたいね、なんかね。水取れないんだ、これ。水吸い込んでんの。ひょっとして。どういう状態。どういう状態。空のバケツを手に向かない向けで水を汲むことができます。汲めてんの、これ。汲めてるんですかね。あ、汲めた。あ、ごめんごめん、ボタン間違えてた。ボタン間違えてた。左クリックしてたわ。で、負ける、ちゃんと。あ、負けるね。あ、いけるね。あ、いけますね。あ、っていうことは、待って、これ鉄になったじゃん。鉄になったじゃん。え、どういうこと。鉄のバケツになりましたね。なぜかクレーのバケツだったのに鉄のバケツに変わりましたね。どういうことだ、どういうことでしょうね。まあいいか。まあとりあえず、でもこれ1個あれば、水には困らなくなるかな。とりあえずちょっとやってみましょうか。どういうこと。もう耐久力がないのかなとか一瞬思ったんですけどね。そういうわけでもなさそうですね、どうやらね。あ、これ一応これ取って、あ、ちょこっとだけ残るね。ちょっとだけ残りますね。完全に鉄のバケツですけどね、これね。完全に鉄バケツになってますけど。ああ、大丈夫ですね。これで35個満タンだったでしょ。あ、これでもう水汲みに行かなくていいですね。耐久度とかあるのかな。関係なさそうですね。関係なさそうですね。見た目完全に鉄のバケツになりましたね。鉄バケツになって、完全に。ねえ。ラッキーラッキー。まあ、いいでしょう。とりあえず。OK、OK っていうことにしときましょう。あともう一個気になったのが、なんだっけ、ボールなかった、なんか。これだ、クレイボール。何クレイボールって。これも謎なんだけど。水をすくって入れて、空のクレイボール、水をすくって入れると、クラフト材料として使用することが可能になります。
どういうことだろうねこれね。よくわかんないね。でこれもね、あともう一個わかんなかったのがなんだっけ、もう一個わかんなかったの、ね、樹液だっけな、なんだっけ、なんかを、なんだったかな、オレンジだったかな、オレンジのレシピだったかな、フルーツサラダ、クレイボールは器でしょ、あ違ったか、あ水入りボールとかで、ああそういうことか、オレンジマーマレードになるんだ、そのまま食べることも可能性が野蛮ですね。そうなの。トーストによく合います。はあ、オレンジマーマレード作って、ボールが4つもいるの、水入りボール、オレンジは4個、あなるほどね。なんかでも他にもなんだっけな、人参だったか、人参違うか、これだ、液体生地、なんだ液体生地ってっていう話だよね。液体生地って何とか思ったら、そうそうそう、樹液じゃないわ、液体生地、野菜スープ、水入りボールは、まあ主に料理するのに使うんですね、水入りボールね。これ作れるんですよ、実は。染色オレンジ。染色オレンジ、モッドになるんですかね。ねえ。武器にセットするとダメージボーナスつきます。これな。うん、それね。ほー、ちょっと、ジャム作ってみましょうか。ジャム。これね。あ、でも作れないか。このマークが光ってないから、作れないですわ。トマトは？トマトもね、これ普通のやつにはトマトなんてないですけど。トマトジュース。あ、これも光ってないから作れない。染色モッド赤。あ、トマト4ついるんだ。おー。結局何も作れないっていう話ですね。コーヒーも確か作れないんだよ、まだ。パークが上がってないからね。キノコのレシピもよくわかんないんですよね。ハーバルアンチバイト、なんこれ、これ何、通常のペインキラーより強力です。コデイン錠。へー、科学者クラスのみがクラフト。あ、科学者じゃないとクラフトできないんだ。クッキングポットがあったら野菜スープが作れる。じゃがいも、人参、きのこ、水入りボール、これ作れるじゃん。あ、でもじゃがいもとか5個もいるのか、人参も5個もいるの、5個もないんじゃない、人参。そんなにそんな持ってないでしょ、1個しかないし。たまたま生えてたのを引っこ抜いてきただけだからね、これね。うん。まあ水入りボールはまあいいか。じゃあちょっとね、この今な、今どんな感じ、もうすぐ夕方だよね。拠点をね、壊されないように、まあ強化してるところなんですけど、よいしょ。この中はね、もう上がってこれないように、この階段ね、上がってこれないようにしちゃったんで、まあにここはまあいいとして、でラグい、やぶ、危ねえ、急にラグくなられると落ちる。でこの下も塞いじゃったんだよね、これね、この下も塞いじゃったんで、多分上がってこれないでしょう。下から見るとこんな感じですね。うん、まあワンチャンここ突破されても、その上も塞がってるんで、まあ上まで上がってくることはないでしょうっていう感じですね。うん、でこの下はさっきちらっと見せましたけど、一応レンガで塞いで、まあ、レンガだけじゃちょっと心の通さなかったんで、フラグストーンのプレートでも貼ってみました。で、まあ、ここはまあこれでとりあえずいいとして、裏なんですよね、問題はね。裏。
こっちなんだよね問題は。ここにドアがあったんで、このドアをねバシバシやられちゃってドア壊されちゃったんですよね。なのでここもちょっとね入れないようにしておきたい。もう壊されないように。でずっとこっちまで持っていこうかと思ったんだけど、そうするとここに届くじゃんとか思ってこのはしごに届かれると困るんだよね。登ってきちゃうからね。うん、ここに届くとまずい。なのでもう一段壊しとけば多分届かないでしょう。あ、壊れた。これでね、これで多分届かないでしょ。届くかな。大丈夫じゃね。3、4、5で多分上一段壊して乗ってくる感じでしょ。大丈夫じゃないかな。多分もう一個壊しとく。念のため、念のためもう一個壊しときますか。念には念を押して。これが浮いてるはしごだったらね、上壊しちゃえば落ちるんですけどね、浮いてないんで壁に密着してるんで多分上壊してもそこだけ残るでしょう。おっしゃ、これで上がれないでしょ。もうどう考えてもね。ね、暗くなってきたけども、そしてここを埋めてしまいたいね。よいしょ。はい、あと10個あるけど、ここになんかヘリがあるね。ん？なんだこれ。あ、これドアのあれか。ここがドアなんですよね。だからね、2個残ったね。2個残った。まあ2個ぐらいいいか、残しとくかうん、 OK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 。 あ、こっちはどうなってんだっけ。こっちは何もないんだったか。あ、こっち何もないね。こっちは何もないですね。 OKOK。 暗いね。暗いわじゃあこの2個はちょっと残しておいて、だいぶく、なんか今日5日目雨降るのかななんか曇ってますね。気のせいか、気のせいか。このバイオーム雨降るんですかね。ここは降らないような気がするけど。よいしょ。これはじゃあとりあえずしまっておきましょうか。ここじゃないな、こっちだな。しまっておいて、クレーボール作ってみますかクレーボール作っ、別にでも作らんでもいいかまあいいか。うん、はい。ということで、もう夜になっちゃいそうなんで今日は別に大したことやってないですけど、この辺で終わっときましょうか。はい、ということで、ご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録、 Twitter のフォローもよろしくお願いします。大亀さんでございました。またね。